気をつけて神様を見てる暗い夜道は手をつないでください。一人でどこにでもいつも見つけ出してくれる。知ってることは全部教えてくれる。私が覚えてなくても何度でも教えてくれる。でも全部わかってしまったらどうすれば